医学の大切性といいますと、やはり今健康寿命ということが言われてまして、長生きするだけではなくて体にこう何ら支障を感じずになるべく、そういう健康な状態で長生きしていただくということが大切と考えています。それからですね、 QOL という生活の質ですけれども、予防医学、早期に病気を発見することによって、万一病気が見つかった時にもなるべく体に負担をかけずに治療することができるということができますので、その2点において、予防医学は非常に大事な役割を持っていると思っています。基本コースについては、人間ドックを受けられるすべての方に、バランスよく、受けていただけるということで、すべての方に推奨しておりますし、詳細コースに関しましては、腹部の超音波や、眼底の検査ということで、動脈硬化や、それから、お腹の肝臓なんかの疾病ですね、それから腎臓の結石など、内臓のことがより詳しく分かるようになっておりますので、特に、ある程度の年齢を過ぎた方、厳密に年齢の設定は難しいですけれども、40代後半から50代ぐらい、もしくは、メタボ気味と言われたことのある方ですね、血圧や糖尿病、コレステロールなどが高いというふうに以前指摘されたり、そうなりそうですと言われた方にお勧めしています。プレミアムコースではいくつか、特に胸部の CT やがんのリスク、認知症リスクの分かるような項目を設けているのですが、このあたりは比較的コストが一つ一つ高いということが、デメリットでありまして、ただやはりそれなりのこう分かる精度は非常に高くなっていますので、特にがんのリスクの高いと思われる方ですね、胸部の CT は、肺がんが分かるんですけれども、肺がんのリスクといいますと、家族が肺がんの方、それから喫煙者の方などなどが挙げられるのですが、そういう方にはぜひ受けていただければと思っています。マンモグラフィーや子宮頸がん検診、骨粗鬆リスク検診、いずれも女性特有の病気なんですが、比較的、男性に比べてこの女性の特有の病気、特に乳がんですね、病気にかかる率、リスクです、リスクや、かかる罹患率が高いというふうに言われておりまして、乳がんに関しては一生のうちに日本人の 10%、 1割以上の方がかかると言われていますので、なるべくこう広く受けていただきたいということで設定させていただきました。当院は名古屋市内及び周辺都市からのアクセスも良好で、自家用車での来院も便利な立地です。院内は清潔で、リラックスして受診いただけます。また女性に配慮した空間で、医師も含め全て女性スタッフで対応しております。なかなか検診を受ける機会のない女性の方をはじめ、幅広い方に活用いただき、健康維持や病気の早期発見にお役立ていただければ幸いです。